こんにちは、楽ちんおかちゃんです。今回はこの小道のリフォーム続きをやっていこうと思います。はじめにリフォームするためにこの左側のお隣との境界線に白いフェンスを業者様に立ててもらいました。そしてその後ですね、小屋の上にずっと置いてあった古いアーチにバラを這わせておきたくなったので、このアーチのリフォームを行っています。ワイヤーブラシでまずはこすって錆止めを塗って、主人お気に入りのペンキを塗ってアーチの準備ができたので、今度はアーチを立てる場所のお片付けに入りました。この小道、使わなくなった鉢がたくさんあったり、何が入ってるかわからないちょっと恐怖のボックスがあったり、どうやっても動かなくてコンクリートの上に根を張ってしまったシェフレラがあったり、なんとかここを片付けてアーチを立てる場所を開けることができました。その後は一人で運べないアーチを主人に助けてもらって、やっとここまで運んできました。このアーチを台風が来ても風が吹いても倒れないように固定していくところから今回の動画が始まります。それではスタート。
前回ちょっとストレージがなくて止まっちゃったんだけど、こんな形でブロックを置くことにしました。あれ斜めのハの字になってるのは下のね、なんていうんだ、十字になってる鉄が横だと入らなかったんだよね。ってことでハの字にすることにします。まずはこっちの、右側のブロックを下のコンクリートに貼り付ける作業をします。
成。余ったセメントをこっちに流し込みたいと思います。ここまで開くようになった。よかった。ここから見るとこんな感じでついてます。反対側から見るとこんな感じ。今日やって思ったんだけど、この通路をやり直したいなーって。こっちも母のものなんだけど、ちょっとうまく片付けられたらいいなって思ってます。やっとフェンスが立ちましたので、この前にバラを置いておこうと思います。一応ですね、バラの誘引は冬にやろうと思っているので、プランターを置くだけなんですが、雰囲気を見てみたかったんです。この鉢かなり重くて、こちらに持ってくるの苦労しましたが、なんとか運ぶことができました。今年の夏はここで夏越しをして、冬になったら剪定をして誘引をしたいと思います。あまり日当たりのいい場所ではないのですが、それでもこのバラは咲いてくれることが分かったので、このアーチに使っていこうと思っています。次回の小道のリフォームは、小道のなんて言うんでしょう、整備を始めていった動画になると思います。その間にまたガーデニングの動画1本挟むと思います。
それじゃ次の動画でお会いしましょう。またね。